おはようございます。チャイナラです。さあ皆さん、今日も始めました。はい、今日はですね、人の評価を気にせずに自分と勝負するというテーマで話します。皆さん、職場だったり、でよく悩みであると思うのは、周りを評価しないという話だと思います。実はですね、関係ない話なんですね。だから周りが何と言っても自分の姿勢で評価されるので、そこを見ているんですね。だから別にこの人が自分を評価してないとか、これはほっといたらいいというか、別にその人に好かれるためにしていない仕事、まあ実際自分がしているのは自分ね、磨いていくとか、そこの話になってくるんで、で人の噂の評価も変わっていきます。今日が良くても明日は違うということは多々あるし、まあ本当に日替わり評価なんで、もう人の評価関係ないですね。まあ自分の、自分と勝負、この人生は、まあ自分を磨いていって、自動的に変わっていく評価、まあそんなもので、まあ本当に、人にブレずに自分に勝つって本当この話で、まあ自分が、自分を磨いていく。そうすれば自然と周りも変わっていくという。まあ、絶対にセオリーです。絶対にセオリーなんで、人に、好かれるためになんか自分を磨くため、ここしないと何も進まないというのは確信です。はい、まあ、結局、職場悩みというのは結構人間関係。で、まあ、あれはこういった、どういった、どう思った、まあ、こんな話をしていると思います。まあ、しかしですね、実はからくりは、まあ、自分が変わったら全部変わるという、まあ、この話です。もう自分を磨くしかないというですね。だからまあ、もう自分を磨いてですね、成長すれば、必ず道は開けると、の確信です。だからもう本当に自分との戦い、自分の姿で人は判断する。自分が一生懸命やれば、周りは見るし。はい。ということで、自動的に変わります、評価は。はい。ですので皆さん、もし今自分が評価ないと思っていても、上げるべきは自分の評価です。自分が自分に対してどう評価するか、どう努力しているか、こうさえやっていけば、絶対に人生は良くなります。人生は自分との戦い。まあ、自分から逃げれない。ということは、自分と勝負すれば変わってきます。最高やな、皆さん。ということです。はい、今日もありがとうございました。今日は自分の評価で上げていき、人の評価にぶれずに自分と戦う。そしてその結果、自分の人生を開けると、いうことを話しました。本当に、いろんなことがある中で、自分との決着をつける。まあ、常に。これはですね、日々積み重ねていけば、絶対に最高の未来が待っています。はい、ということです。はい、今日も聞いていただきありがとうございました。はい。もしですね、いいと思っていただけた方は、いいねとですね、チャンネル登録ですね、よろしくお願いいたします。ナオでした。ありがとうございます。